導員の指示に従って進んでください。車道上に立ち止まることないようにお願いします。誘導員の指示に従って進んでください。歩道上に立ち止まらず、誘導員の指示に従ってゆっくりと進んでください。道路に立ち止まると大変危険です。誘導員の指示に従い、ゆっくりと進んでください。車道上に立ち止まると大変危険です。誘導員の指示に従ってゆっくりと動いてください。誘導員の指示に従ってゆっくりと進んでください。
場に立ち止まるのは大変危険です。誘導員の指示に従ってゆっくりと動いてください。